はい、こっちのよはこっちのよ痛くないもんね。よいしょよいしょ。あ、上手だ。ここ一番だね。はい、うちのサンタさんが来ました。左手のここちょっとポップして。いや、ちょっと迷惑さ。これサンタクロースにならんにしてくれない。さっきは痛いもんでもできる。よし、はい、これだけで。よしよし。はい。抜けないですけど。はい。はい、おいで。上だけで。固まりましたね、ここちゃん。振り蹴って伸ばしてる。はい。足のあるやつとかぶり物がある両方嫌いなポッポだね。お母さん大好きなのよね。かぶり物。これまだの？こちゃん、ドッグカフェ行くよ、ドッグカフェ。ご飯も食べに行くよ。こっちゃんお出かけするよ。ポッポは
今日のポッポはどれですか、いかしさん。これでいいんじゃないかな。